8月28日、当地議員、那須塩原市、今から一人の男が、偉大なチャレンジをしようと思います。その男は、佐々木紀和。ところで膝大丈夫なんですか？じゃあ、男として何回いけるか。10回です。10回連続行き、はい、みたいな。はい、じゃあ、お願いします。はい。5本ってことですね。5回。いいですか？ネクスト行かなくて。ネクストですね。